あ、K B S N キバセンダーウェイ。すべての人に無限の堕落を、すべての人に永遠の満足を、そして宇宙は私の愛で満たされる。一丁殺されますか。あ、ファイト。ゲルダの涙よ、心を溶かせ。いいだろう、少しばかり誇張して書いてやる。頭から食べちゃうぞ。さっさと済ませようぜ。この辺りいじった方がいいんじゃないか。いいぞ。ん？ソラどうか。あらよ。愛の神らしいでしょ。私の愛限り断裂してください。頭から舐めちゃうぞ。ゲルダの涙よ、心を溶かせ。もう締め切りか。仕方ない。ん？ではお前の人生を書き上げよう。タイトルはそう、メルヘンマイヌだ。いっとけ。愛の神らしいでしょ。満たしてあげる。私の愛を限り。おい、来た。愛の神らしいでしょ。断裂してください。断裂してください。王の話を王のさあ、おい、さあ、王の話をするとしよう。行くぜ、てめえの自業自得だ。星の宇宙に物見の歌、楽園の端から君に聞かせよう。罪なき者のみ通るように、ガーデンオブアバロン。行きましょうか。断裂してください。満たしてあげます。坂島に死ね、ベルグアベスター。お任せ、夢の意味。おい、来た。任せな。お望みのままに。あらよ。どうかな。これが私という獣の温かくも柔らかな牙。キツリツェン、逆の炎、満たしてあげます。私の愛に限り。さっさと済ませようぜ。王の話をするとしよう。星の宇宙に物見の歌、楽園の端から君に聞かせよう。罪なき者のみ通るように、ガーデンオブアバロン。いっとけ。魔王っぽく行きましょうか。断裂してください。
斬撃してください。斬撃してください。私の愛の限りを使う。いいだろう、少しばかり誇張して書いてやる。この辺りいじった方がいいんじゃないか。お任せ、夢のように片付けよう。任せな。おい、来た。任せな。魔王っぽく行きましょうか。私の愛を限りに。肉体労働、断固反対。満たしてあげます。任せな。任せな。いっとけ。Fuck this shit, I'm out. Fuck this shit, I'm out. No thing.魔王っぽく行きましょうか。私の愛を限りを。またやり直しかよ。この辺りいじった方がいいんじゃないか。王の話をするとしよう。晴れにやられますかね。行くぜ、てめえの自業自得だ。魔王っぽく行きましょうか。斬撃してください。満たしてあげる。逆島に死ね。ベルク、アベスナー、アベスナー。どうかな。果てなき堕落はまだこれから。あったったった、久しぶりの運動は応えるね。はい、どうもライズです。今回の、人類悪 VS 騎馬戦どうでしたか。はい、カーママーラのデバフがきつすぎて、ただでさえ最弱のアンリマイがさらに最弱になったもんで、ほんと勝てませんでしたよ。十何回トライしてこの動画だけが唯一の勝ち筋だったもんで、まあこうやって動画にしたんですけど、いやマジできつかったですね。はい、まあでも、まあ、勝てたんでいいんじゃねっていう感じです。まあ最後のホーグアンリマイのベルガーベスターでこうホーグで倒すって思ったら、まあ、HP1 だけ残るっていうギャグとかいろいろと面白いところがあったんで、まあ、よかったかなって感じです。とりあえず今回のオークイベントの強制3人編成が騎馬戦のためとはこのリハグの目をもってしても分かりませんでしたね。いやまあ違うんですけど、実際は絶対に、まあ、なぜ3人編成かはまだ分からないけど、まあ、とりあえず
クラブルを始めた身としてはこのネタが面白いなと感じました。では、この辺で、動画締めたいと思います。今回のイベント、ロード時間がめちゃんこ長くて、いろいろあったけど、まあ、素材が結構ポンポンともらえたので、まあ、今後のイベントでは、このロードをもっと短縮して、だからなくして、こう、スルスルと、ぬるぬると、まあ、クエスト、イベントを進められればいいなと思いました。はい。あと、前々回の動画で、CM 考察動画を、投稿しましたが、ほとんど外れたね。外れた。マジで。まあ、だけど、村正はワンチャンまだ可能性があるし、キアラさんの魔王だけど、味方のムーブが見れて、個人的には結構満足しております。では、最後までご視聴ありがとうございました。次の動画でまた会いましょう。ていうか、8月2日で、もし、マーラを最後まで倒せるクエストが実装されたら、アンリマイで倒すんで、安心してください。やれます。では、また今度。